このね、グラフ、ちょっと難しくてよくわかんないよね。僕も高校生の頃苦手でした。縦軸、視細胞の細胞密度。横軸は耳側、鼻側の位置関係を表してます。ね。この緑のグラフと赤いグラフが同時に描いてあります。この緑のグラフは肝体細胞の分布を表してます。肝体細胞、薄暗いところでよく働く視細胞。で、赤いグラフは錐体細胞の分布を表してます。明るいところで主に色覚に関係するのがこの錐体細胞です。これ先っちょがちょんととんがってるんで、錐体細胞を見分けます。で、ここが黄斑で、ここが毛斑ってね、言われたってよくわかんないよね。これ何が難しいかって、曲線を直線に変換してるからちょっと難しいんだね。こちら、ご覧ください。目の模式図です。右目を上から見た模式図です。ね、右目を上から見てるから、こっちに耳があって、この辺に鼻があってね、そしてこっちに脳があるっていうね。で、この目の模式図、まっすぐ入ってきた光が黄斑あたりに当たります。黄斑。ここにちょっとテープが巻いてあるんだけどね、グレーのテープが巻いてあるんだけど、ちょっと見えないね。ここのテープ、このテープのところが黄斑。で、少し左に行ったところに、ここにはね、実は白いテープが巻いてあるんだけど見えないね。白いテープがある毛斑。ね、毛斑。黄斑には錐体細胞が集中して分布してます。ね、そしてこの毛斑、毛点とも言うけど、この毛斑には視細胞は分布していません。視神経の通路になっているんで視細胞は分布していない。ね、こんな特徴がありましたね。黄斑以外ね、黄斑以外にはね、肝体細胞が多く分布してます。もちろん毛斑を除いてね。毛斑は錐体も肝体も分布してないからね。で、これがね、目の模式図なんだけど、これ曲線じゃないですか。この曲線を直線に変換するんですよ。変換してみましょうか。こんな感じ。ここが黄斑。確かに錐体細胞がものすごい集中して分布している。そしてここがね、ここが毛斑。確かにどっちの視細胞も分布していない。ね、こんな風に耳側、鼻側の本当は曲線のものを直線に表したものなんですね。こうやって、こっちから探検していって、網膜を探検していって、探検。うわーね、肝体細胞ばっかりだ。肝体細胞ばっかり。ね、そして、あれいきなり肝体細胞が消えて、ね、錐体細胞ばっかりになっちゃった。ね、そこが黄斑だね。で、黄斑を過ぎると、あ、また肝体細胞ばっかりだ。ね、あれどっちの視細胞もなくなっちゃった。そこが毛斑。で、あ、また肝体細胞ばっかりだっていう、こういう冒険。こういう冒険を、こういう直線的な冒険に変換してんだね。あ、肝体細胞ばっかりだ。ね、お、錐体細胞がめっちゃ多く現れた。ね、そこが黄斑。また肝体細胞ばっかりだ。うわ、視細胞がなくなっちゃった。そこが毛斑。また肝体細胞ばっかりだっていうね。こういう冒険を、こういう冒険に、ね、直線的な冒険に変換してるんですね。こんな風に曲線を直線にね、変換してるから分かりにくいんだけど、まあ、一度ね、こうやって確認すればね、簡単だと思います。ね。テストには、ここなんていう点ですかとか、緑と赤、どっちがどっちの細胞に関係したグラフですかとかがよく出ます。あともちろん、耳側、鼻側を反対にして問題に出したりとかしてますね。では以上、この視細胞の分布のグラフね、ちょっとチェックしてみましょう。